立憲民主党はなぜ若者の支持を得られなかったのか。若者はワイドショーとか見ないからだよ。ガネットではない。内容はこちら。立憲民主党はなぜ若者の支持を得られなかったのかの回答が話題のようです。では、猫組長さんの発言を見てみましょう。猫組長、若者はワイドショーとか見ないからだよ。まさに本それです。では次に、ネットユーザーの声の一部を見てみましょう。まずはこちら。同感です。有害な報道を見ていないことが正しい判断につながったことを証明しました。テレビ見ない、新聞読まない、オールドメディアに触れないことは正しいということですね。そういうことですね。次はこちら。中年でも見ませんよ。よほど暇じゃないとわら。BBA ですが、ワイドショーなんて不快で見ません。子供の頃に、テレビばっかり見てたらバカになるで、と言われたことを、今になって納得する。今や若者以外にも、多くの人々がテレビを見なくなりました。それは、ワイドショーの露骨な偏向報道や印象操作の原因でしょう。次はこちら。ワイドショーは、そんなに立憲擁護なのか？立憲擁護というよりも、立憲が不祥事を起こしてもほとんど取り上げず、逆に自民党が不祥事を起こせば、それがいくら小さなことでも執拗に取り上げ、袋叩きの構図ですね。最後はこちら。そもそもテレビを見ないのだ。今、若い人の部屋には、テレビも電話もパソコンすらないのだ。あるのはスマホとタブレット。日本の未来を担う若者たち。テレビを見ない若者たち。素晴らしいですね。結論。立憲民主党はなぜ若者の支持を得られなかったのか。答えは簡単です。猫組長の指摘するように、若者はワイドショーとか見ないからです。ワイドショーが行うあからさまな偏向報道や印象操作に影響されない若者たち。そんな若者たちが選挙に出向いた結果が、今回の衆院選の結果です。その現実を直視しない限り、メディアも野党も共倒れになりますよ。ご視聴いただき誠にありがとうございました。まだチャンネル登録がお済みでない方がいらっしゃいましたら、チャンネル登録していただけますと、今後のチャンネル運営継続と質向上のための励みになります。ぜひ、この機会に、チャンネル登録のほど、どうぞよろしくお願いいたします。